その頃のテレビがまだね、電気紙芝居とかない、そういうふうに言われてて、ちょっとこう宿命に見られた時ですからね。宿命に見られた時に、なんとかこう映画に対抗して、ともかく生でこうアクションやり芝居やりというね、それだけのこう息に燃えるようなね、このエネルギッシュな役者と、それからやる気のある、そういうような心意気のある、体力もある。でテレビ の箱の中で見てるとですね、なんていうかこうチカチカ映画画面もそんなに鮮烈じゃなかったですかね、鮮明じゃなかったから、やっぱりアテンションプリーズってなんだっていうと音しかないんですね。音の無限のもと、無限のイマジネーションがいうことを、こうラジオ出身だからこうそういうふうに思ってたんですね。でそれにはなぜかって立ち回りをただうーってやってるようか、何かそれらしい音をうわーってなんてザバッとかブスッとなんて言うとハッとこう見るでしょ。いわゆるまあなんていうかな、ハッタリですよ。けれんハッタリ。